社会転生。はい、お疲れ。普通にあんまよくねえんだよね。今は1杯ぐらい大丈夫です。呼び出しどうされたんですか。何があったんですか。翔くん、はい。私が住んでた洞窟にこんなもんが来たよ。ジュリー様のお屋敷に。読めるかこれ。なんですかこれ。読めるか。何これ。こういうの。ほ。すぐ。ひどい。東よねえか、お前かな。いや私じゃないですよ。何やってんだよ。いや私じゃないですよ。これ前回ですから。投げ込むんだったら12月に投げ込みますよ。まあそうだよな。こんなもんが入ってる。読めるか。手紙ですか。俺は読めちゃうんだよな。ちょっと通訳お願いします。砂糖を加えて貴殿を料理いたしたと存じ上げたくそう海苔と高しをバッテンついた間違えた。持参されたし白波赤星なんだ白波からじゃねえか。砂糖はよくわからないんだけどな、この手紙の意味だ。貴殿を料理いたしたく存じ上げたくそう、これはお前を料理する。前回の。やっつけてやるってこと。前回乱入してきましたもんね最後。どうだ。海苔と高しを持参されたし。森。海苔わかるか。森。海苔はな、うちの新しい将軍のことだ。森将軍。大和のオルチのこと。はいはいはい。あ、分かった。ハロウィンです。ハロウィン。ハロウィン。お菓子をいっぱいじゃないですか。12月だようち。あ、そっか。ちげえよ。高しだよ。全然違うじゃん。確かに。多いしか合ってない。高しを連れてこい。連れてこい。それで白波赤星。多分赤星しか字書けねえんだよ。あいつらバカですよ。バカだな。弁天とドラえもん字書けねえ。砂糖を加えてって何だっけ。待て。字が違うんじゃねえか。砂糖じゃない。砂糖。英作？これもしかしたら佐藤光のこと言ってんじゃねえか。いや強いじゃないですか。いや確かに和服着てるけど。英作じゃなくて？いやお化け。好きだね。そうかもな。いやいや違う。やっぱり絶対 B 作じゃないですか。それも逆に。あ、いいんいやですよ。バットスカフでいける佐藤は K1 レベルですよ。K1 なら勝てますよ。知らん人は立たないだろう。そうですね。急に呼んでこないですよね。でもこの間原学がラッチされてたじゃないですか。原学あいつ佐藤です。本当ですか？本当ですか？偽名ですよ。何やらかしたんですかね。偽名ですよ。原じゃないんや。もう一緒してんじゃないだろうな。万引きして自転車パクって。そうそう。やだやだやだ。ダメですよね。で白波に捕まっちゃったのか。そうですね。12月。12月。間違えちゃった。12月9日。10日。全然合ってない。覚えてねえんだあんまり。覚えてる。12月10日。バトスカメラ。やってやれよ。新規馬大会。やってやりましょう。宿命だよ。お前たちは新聞待ちだな。はい。私は葛西移住。よし。絶対勝てよお前ら。はい。俺も白波を完全料理してやるぜ。お前らを料理してこれみたいにね。逆に食ってやりましょう。食ってやるぞ。唐揚げしてやる。唐揚げ食ってやるぞ。唐揚げしてやる。